SIR のエナジーチャージステーション。時刻は4時を回りました。 FM ギノワンをお聞きの皆さん、こんにちは。こんにちは。お仕事お疲れ様です。月曜日の夕方のひととき、 SIR のエナジーチャージステーションにお付き合いください。パーソナリティは SIR のミキとスカーレットドラゴンのマダムキセで、ギノワン市キューナ G タウンビル2階にあります FM ギノワンのスタジオより、この後4時54分まで生放送でお送りいたします。この番組は健康と美の成分として今大注目されているミネラル成分のケイ素を沖縄県産サトウキビから抽出し、高濃度水溶性植物ミネラルケイ素複合原液として販売しております。シュガーケイ素の魅力やお客様の体験を交えた健康に役立つ情報と、スピリチュアルライフアドバイザーマダムキセによります今週の開運お導きメッセージをお届けする SIR 社の広報番組となっております。エナジーチャージステーションではメッセージを募集しております。メールアドレスは 797@fmginowan.com 797@fmginowan.com。 また FM ギノワンではユーストリームとツイキャスで映像と音声のネット配信をしております。FM ギノワンのホームページから見ることができますので、そちらも合わせてお楽しみください。リスンラジオで聞くこともできますので、ホームページの方から、トップページにありますので、ぜひ完全同時情報、放送放送でね、お楽しみください。はい、はい、ということで木瀬さん、そうですね、はい、今日は私の隣にいらっしゃる方は、はい、今日はですねパワーゲストで、はい、ゆかりさんをゲストお迎えしてます。ゆかりさん、はい、ゆかりさんです、はい、こんにちは。はい、で、はい、SIR 社の方に、はい、ね、いつもいらっしゃって、はい、いらっしゃって、あ、じゃあ先ほど拉致された、はい、拉致してきましたね。はいはい、拉致されました、はい、ゆかりさんにまた後で体験談とか、そうですね、ちょっとお聞きしたいなと思っておりますので、よろしくお願いいたします、はい、よろしくお願いいたします。ということで今日は9月26日月曜日なんですけども、はい、はい、来週もう10月ですよ。土曜日でしょ、1日ってね、もう早いな。早いですよね。ねえ、やっとなんか夏休み終わったよねって話をしてたような気がしたんですけど ね、 そうなんですね。もう10月はもう運動会とかね、いろいろまたありますけども、ね、はい、今日はですね9月26日、はい、ワープロの日だそうですよ。はい、ワープロの日、はい、昭和53年1978年、はい、この日東芝の研究室で、はい、世界初の日本語ワードプロセッサーを第1号機が誕生しました。はい、でそこで問題です、はい、このワードプロセッサー、はい、価格はいくらだったでしょうか。あの当時だから100万とか。あ、いい伊藤さん、いくらぐらいだったと思います。200万ぐらい。あ、ちょっと一応近いではありますね、何百万単位です。いか、もっと上です。じゃあ850万。もうちょっとした630万だそうですよ。ワープロが、ワープロですよ。そうそうそう、だからね、世界、やっぱり世界初っていうのが付加価値だ、ついてたと思うんですけど、630万で、はい、販売していたそうです。で1960年に同社は、はい、東芝は、はい、日本語の復旧機ルポを9万9千でなんでガンで下がって、なんで630万か、はい、9800円で販売し、はい、でそしてパソコンの普及によって2000年に生産が中止されているということなんですけども、はい、なんかね、文豪とかありましたよね。ちょうどうち、私はちょうどその時は、はい、OL してたので、やっぱり役所に提出する、はいはいはい、書類とかっていうのは、はい、ルポ使ってました。あ、はい、だったかな、覚えてない、うん、で計算式なんかもね、なんとか太郎っていうのが計算式とかあって、1太郎、1太郎ね、うんうんうん、でもね、いろいろそういうのありましたね。懐かしいですよねそうですね、うん、ありましたね。なのでね、今もうみんなワープロじゃなくてもパソコンになってるんですけど、630万か、懐かしいなと思いつつ、だって携帯が大きい時もあったからね。
肩からかけてね、これがね今やもう本当にカメラもカメラもついてすごいですよね、うん、日々進歩してるんですね、進歩してるんですけど、うん、人間の頭はどんどん退化しているように感じるんですけど、私だけですかね。いえ、私もです。で漢字がねパッてなんかわかるけど書こうと思ったら書けないとかね。そうそうそう、やっぱりパソコンやってると、うんうん、読めるから打ちるんですよね。でも、うん、書けるかって書けない、うん、ですよね。書けないですよね。活字までしてますもんね。もう全然わかんないですよね。で26日といえば今日、はい、今月だけではないんですけど、毎月26日は、はい、お風呂の日って、風呂26ですね。あ、はいはいはい、なので風呂の日でもあるそうです。ね、沖縄の人はねお風呂ってなんか沖縄の人お風呂入らんさねとかって湯船に浸からない。そうそう、湯船に浸からない、浸からあんまり習慣がないのでね。そうですね、まあ、月1回ぐらいはなんかね大きいお風呂に行って疲れたいなとも思うんですけど、うん、温泉とかね。で、うん、私がいつも見る夢があるんですよ、はい、給油所でお風呂に入ってる夢を見るんですよ。給油所で、はい、たらいっていうかこの桶に自分入ってお風呂入ってるんですよ。でも給油する車とかオートバイとか来るんですよ、うん、はい、そしたら決まった気よったみたいな。それあれ意味なんだろうってなんか、ね、何回も見るんですよ同じ夢。なんだろう、ね、で、伊藤の田中給油所っていうところに行ったんですよ。やっぱりあるんですか、田中給油所って。あるんですよね。そこで私お風呂入ってるんですよ。じゃあ昔入ってたんじゃない。これ何だろうと思って一回だったらいいんですけど、何回も同じ夢見るから同じシチュエーションみたいな感じで、でなんかね、お前が風呂入ってるからダメだろうと思うんだけど、そうそうそう、また気負ったとか思ってやがおれやって言ったら、ね、変な夢見ますけど、お風呂の夢、お風呂の夢、お風呂の夢は見たことないですね。使った夢とか使った夢見たことない。ただ現実に見たことありますよ、外でお風呂入ってるの、お風呂入ってるの58号線で。なんでよ。どこ、待って、アメックの方で、ちょっと入院患者だったのかな、分かんないけど。お風呂ってなんで、あっちお風呂ないでしょ。そうじゃ、昔ね、昔、本当に昔、復帰前、うんうん、もういくつの人よって感じだけど、復帰前に、あったんです、なんかやったとこが、本当にうん、あって、そこでおじさんが、道路に背を向けて、お風呂入ってた。流してあげればよかったバスから見てて何が起きたのかと思って見てた。そうそうそう、あの時携帯があったらね写真写しちゃったでしょ。だけどあの時はあれも違うわけ、道路も、あ、右が通行電、なるほどですね。そうそうそう、だから、はいはい、私は実際見たことあるので、はい、もしかして田中救助でやってたんじゃない。もうね、ね、はい、お風呂の話はもう26日お風呂の話、はい、お風呂入ってくださいね、入ってください、はい、はい、今日の1曲目いきます、はい、キムワールドで You Came。
地震からね。地震何地震あ地震、うん、地震掘りますか。2人と分からなかったんですよ地震。あ聞いてみて、地震、地震は分かりました。3階だから結構揺れました。揺れましたねえ、うちも3階だから全然分からなかった幸せだな。本当よ、いいね、怖かったっすよ。地震よね。話してないのに声が聞こえると思ってびっくりしますね。SIR のエナジーチャージステーションをお送りしております。はい、今日ね、はいはい、地震があった？あったよ。ありましたよ。ありましたけど、もう揺れて揺れて揺れてるて、あの3階でちょっと仕事してたので、うんうん、で私はまあ別に大丈夫だったんですけど、はいはい、もう一人のパートナーが、はい、揺れてる揺れてるって騒ぐんですよえ大丈夫大丈夫って言いながら、うんうん、あでも結構揺れてましたよ。震度2かな。震度2ですか。震度2、はい、へえ、うん、私また車運転中だったので多分全然分からなかったですね。運転中分からないですよね。ゆかりさんは。私お風呂入ってました。シャワー怖い、一番怖いパターンですよね。一番嫌だ、逃げれないし。息子が大きな声でなんとかって言ってる。何って言ったら、うんうん、地震とか言って そう言った途端横におーって揺れて、まだ揺れてる揺れてる。でもただ突っ立ってるだけ。でも頭の中にはあお風呂場とトイレはしっかりしてるから大丈夫だって。あそれわかるんだけど逃げれないですよね。逃げれないですそのままだってねえ、お金あげないといけなくなるから本当ですね。怖いですね。いつ何度来るか分からないから。でも一番嫌な、全然分からなかったからびっくりしました。市役所行ってたんですよ。ゲノマ市役所行ってたので、もう全然分からなくて、はい、市役所の中では分かったはずだけど、あ車運転したらね、うん、車運転したら多分ね、分からなかったと思いますけど、2ぐらいだったら絶対分からないと思いますよ。でね、あの入り口の方にあの市役所の、はい、あのまあ、いろんな宜野湾市の広報のいろんな置かれてて、はい、こういうのが還付金詐欺にご注意っていうね。還付金、うん、はい、振り込み、あまだオレオレ詐欺がまだやっぱあるんですよね。あもう手を返しなくないってことですね。っていうので、あの気をつけてくださいっていうふうにしてですね、このチラシがあったんですよ。はい、でこんなこと言われてませんかということで、はい、医療費の還付金がありますとか、あ、はいはい、うん、近くの ATM まで来てください、はい、とかですね、はい、必ず儲かるとか、はいはい、当選番号を教えるから、はい、とか高く買い取るので名義だけ貸してほしいとか、はいはい、でサイト利用料金が未納、うんうん、ですよっていう通知が来たりとかですね、はいはい、でレターパック郵便物で現金を送ってくれというね、はい、なんかねこのたくさんありますね。分からない、これ何で、ね、医療費の還付金がありますっていうことはやっぱりあのお年寄り目当てなんですかね、個人情報が流れてるってこと、流れてるってことじゃないですか。怖くないです、うん、だからあの、銀行の ATM のとこには、はい、電話で誘導する、うん、ね、 あ、 はいはい、あれは振り込みはあの本当に注意してくださいってね、はいはい、あの出ますけどね、メッセージが出ますけど、近くの ATM まで来てくださいって言ってやっぱ電話しながらじゃ誘導するね。そうでしょうね、うん、なるほどね、え、はい、払ってしまったらもうおしまいなので。そうなんです。だからここに書いてるんですよ、うん、役所職員および銀行員が ATM に誘導しお金をお返しすることはありません、はい、振り込む前にご相談くださいってあるんですけど、口止めされるんですよね。そうそうそう、うん、何か口止めされるんですって。聞いてもあの答えないでくださいとかね、答えないでくださいとか、うん、うんうん、そんな風に前もってそういうのを言うんでしょ、言った上での誘導なので、だからもう振り込んだ後でしかわからないんですよね、うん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 、だからあのなんだろうね、こんな人ね、いい人たちをね、とか還付金、うん、ね、市役所とか銀行とか ね、うんうん、名前言われるとあそうなのかなと思いますからね。そうですよね、うんうん、で今なんかあの何でしたっけ、携帯電話の、はいはい、あの請求書、あもうなんかね、はい、そうそうそう、うん、全くそっくりな、全くそっくりのものが来るんですってね、うんうん、だからあの来たらあの直接、うん、電
店舗、うんうん、店舗に行って聞いた方がいいかもしれない。あ、そのまま払い込みをしないで、うん、で、 でも見たんですけど、うんうん、あのま、なんかすっごいそっくりなんですよ。全くそっくりで、わからない。へえ、うん。じゃあでも、はい、例えば au をから電話借りていって、はい、ね、で、うん、au の通話してる人たちが、はいはい、はもう au からしか来ない。うん、そうですそうです、はいはい。やっぱり情報が漏れてるんですよね。漏れてるんですよね。ソフトバンクから来たら何かって思うからね、電話しますよね。何かこれ。ソフトバンクじゃないけど俺みたいなね。そうそうそう。あ、au からの人は au から来る。うん、まあドコモだったらドコモから来る、ソフトバンクだったらソフトバンクから来るということで、本当ちょっと注意しないと怖いですね。怖いですよ本当に。だからいちいちチェックした方がいいかもしれません。うん、若いから大丈夫じゃなくて、年寄りだからかかりやすいじゃなくて、今も本当にわからないですよ。ほら、キセさんもこの間あったじゃないですか、はい、このサイトを見てたら急に画面が変わって、びっくりしましたよ。いやいやいやあのなんかね、エロだったか、エロサイトに入っちゃってるんですよ。見てたんじゃないですか。うん、見てないです全然ねえ、こう勘違いされると嫌なんだけど、うん、何これと思って、うん、普通にあのネットニュースを見てたんですよ。うん、そしたらここクリックしてるともう行っちゃって、でもありますよ、 Facebook でもありますよ。なんとかこの、記事が見たくて、うんうんうん、この続きって押したら、うんうん、全部エロサイトがバーって出てきて、はこの本題はどこみたいな、そうそうそう、一番下にしか降りてまで降りていってからかあるとかで、変なのは記事、この記事すらないとか。ああ、はいはいはい、誰がやってた、すごいですよね。すごいですよ、ね、だからもう知らないと思って、うん、私の場合はもう削除っていうわけかやらなかったんですよ。でも全然請求来なかったんですけどね、うんうん、もちろん見てもいないから来るはずがないし、でもこれが子供たちがやった時に怖いなと思ったんですよ、うん、もう動転するでしょ、気が動転して。そうですよ ねっていうかやばいね、やばいやばい、うん、どこに行くのって感じでね、うん、うち の、 あの子供が、あの、なんでかな、テレビが何百チャンネルも見れるような、うん、はいはいはい、あれをアプリを入れたんですよ、はい、でそれでテレビを楽しんでるんですけど、はい、このテレビの中に、ええ、あらまーっていうのがあって、エロエロちゃん、うん、やばあって、ええ、本当にやば。でも本人は何か意味が多かったからポカーンって見てるんだけどおいお前こんなの見たらさって、うんうん、ダメよ見てないしとかって言って消しよったんですけど、ええ、あれはちょっとやばいんじゃないかなと思いました。あ、でもだから過剰にもやめなさい、うん、見るなっていうのもあれかもしれないですけど、そうね、興味を余計引くかもしれないですね、っていうのはあるかもしれないんですけど、はい、ちょっとあれはって思いました、ね、そうですよね。あ、こういうのもあるんだ、うん、ありますよ。だからテレビのチャンネルやっぱね、はい、あの何百チャンネルもあるわけなので、はいはい、やっぱりそういうのも混ざっているのかな。何百チャンネルもあるんだね。アニメばっかり見てるんですけど、はいはい、たまたまなんかね、うんうん、チャンネルを変えた時に止まったチャンネルがこれだったんですよ。うわー、うん、怖い、うん、でも本当にでもネットが怖いなと思いましたね、うんうんうん、あの時見た時、うんうんうん、じゃあ次の文章、はい、ポンってもうわけのわからんとこ行くでしょ、うんうんうん、一瞬気が動転ですよ。何が起きたのって感じ で、 あ、 のあれが出る時もありますよね。金額が、金額出ましたよ、24万8千って、ね、そう、本当24万でも消せたんですよね。24万8千出たけど、おかしいと思ったわけ、見てもいないでしょ、うんうん、何これって感じになって、うん、であの自分の何メールアドレス打ち込んでくれってやったから、打ち込めなかったんですよ、これおかしいよ、うん、ですよね。もう罰にして、でもこれを、まあ、あの男性の皆さんだったら、あ、ちょっとだけ見ただったらこれ払うってまた電話して、こんな金額が出たんですけど、うん、僕ちょっとしか見てないんですけどとかって言ったらバカだよ見る人って、うん、これあれでしょ、電話番号をあの、うん、収集してるんでしょ、ですよね、かかってくる番号ですよね、うん、だからかけちゃダメ、うんうん、かけちゃダメなんだよね、うん、だって見てないけど行くんだから見た人は払うだろうね、うんうん24万は払い切れないけど2万4千ぐらいだったらだからこういうサイトが存在するのかな、うん、存在するんだとかって思ったんですけどね。本当にそういったあれがあるんですか、うん、あ、そのそういったなんていうの、そういった番組みたいなのがあるの、番組っていうのが、うんうんうん、18歳以上のですね、 あるんだ、うんうん、ありますよ、へー、うんうん、もうどうにかした方がいいねこれねだからちゃんと、うん、入る人だけ
あの、うん、なんだ、ロックしてるっていうのはなんかあるけど、なんか最初お金払ってもあんたも 見放題にしなさいとかってやったらいいの、うんうん、お金払った人しかも見れないっていうような感じ、ね、システム作ればね、うん、子供たちが怖いじゃないですか、うんうん、あれはちょっとね、うん、18歳ですかってノーでもイエス押せば見れるわけですからねあ、そうそうですよ、あ、うん、だってこの人認証のなんとかっていうのはないですからね、うん、ただイエスノーのクリック一つですから、はい、ありますよね。じゃあ子供たちが24万8000円請求来た時はどうすればいいの、もう親が払うんじゃないですかあんた見たの母ちゃんの見ればいいのにそういうわけではいかないか余計怖いけど見えてももう見ないってもう嫌な感じでしょあ、そうだね、そうそうそう、こんなかと思って、ね、もういいよってなるかもしれないからですね、すごいな、うん、っていうのでね、まあ、還付金の話から ね、まあ、いろんなね、まあ、振り込み先も、ね、うん、まあ、手を変え品を変え、本当に ね、あのまだまだあるそうなので皆さん気をつけてください ね、はい、ね、ということで、はい、曲いきますかね、はいはい、はい、じゃあチェーンスモーカー、あ、ザ・チェーンスモーカーズのクローザー
収穫の時からしてから怖っやるみたいな、ね、怖いよね怖いよ怖っそうなんですか。はい、SIR のエナジーチャージステーションをお送りしております。はい、はい、今日も、うんうん、シュガーケイソンの話を、はいはい、したいなと思うんですけども、はい、お願いします。はい、ゆかりさんにちょっとお話を聞いてもいいですね。ですね、はい、ゆかりさん、あのね、シュガーケイソンいつも、はい、あの飲んでます。愛飲していただいてるんですけども、うん、ありがとうございます。はい、なんかあの飲んで変わったこととかっていうのはありますか？うん、あのいつも朝子供たち送り出した後落ち着いたら 寝てたんです。もうきついって言って、ちょっとやっぱりちょっとだけ寝ようって寝てたんですけど、はい、それがもう全くなくなりました。おで朝もすっきり、うんうんうん、でもう気分がなんか晴れてるみたいな感じなんですよ。こう頭の上からパカーンとなんかもう爽快になった気分。でもういつもなんか元気です。あすごい。いいですね。お母さんが元気じゃないと。うん、そうです ね。でもまあ。ケイソもそうなんですけど、はい、ケイソってあの農薬もそうですね、あのね、あの排除したりしますね、はいはいはい、はいはい、でやっぱりあのだけどちょっとねもったいないなっていうのがあるので、うんうん、あの農薬も気にしてるんです、はいはい、食べ物もいろいろ気にしてるんですけど今もとにかくケイソを飲んでたら、はい、あの体内に入ってるなんかいろんな毒素、うん、毒素を排除してくれるっていうのを聞いたので、うんうんうん、それを一生懸命飲んでるんですけど、はい、やっぱり一番のいいなと思ったのは言っていいのかなこれ、はい、でも食べてる人いないですよねもう本当に本当にこれでもかっていうぐらい出るんですよ。はいはい、お辻が良い。そうだって腸内環境を良くしてるんだよね。本当、うんうん、最初びっくりしました。へー、結構出ました。大きさいいです。具体的にはいい。40センチぐらいのが出るんですよ。でそれがずっと続いてて、まあ、波はあるんですけど、もう最初見た時うわーそうですね、これ流れるって本当にびっくりしました、うんうんうん、で今あの 和式じゃなくて洋式じゃないですか、はいはい、で洋式だったら分かりにくいんだけどこれ和式だったら気持ちいいだろうあそうだね、うん、どれぐらいか分かるしってみたら、うんうん、いやごめんなさい変な話ちゃった排水にね落ちていきますからね、うん、よしきはね本当にもう、うんうん、最初の時これ流れないんじゃないかなって思うぐらいでした本当にびっくりしました。へーすごい。じゃあお腹すっきりいいですよね、うん、すごくで、うんうん、痩せるかなと思ったんだけど、うんうん、見た目はあのなんかちょっと細くなってるみたいなんですけど、はいはい、体重は変わりません、うんうん、あじゃあ体脂肪は変わってるかもしれませんね。そうですね、中のね、うんうんうん、測ってないんですけどね、はい、多分そうだと思います。うん、やっぱりね、あのやっぱ便が出ると嬉しいですよね。気持ちいいです。気持ちいいですね、うん、あのおかしいんですね。便とあの脳って腸と脳って一結してるじゃないですか、うんうんうん、だから流れるとすごくね脳も活性化するみたいなんですよ。だすごくいいみたいですね。うん、もうだから便秘の人がこれ今聞いたらもうなんて素敵なんだろうと思うはず。早い人なんか飲んで、あその日飲んでもう夜すごく、うん、すごかったっていう人も多いですよ。うんうん、その日に、うん、ね、うん。だからこれ一本飲み終わるまではとかそんなんじゃなくて、もう飲んで早い人もその日、ね、遅くてもまあ 2,3 日ないぐらいでは。ありますよ ね。私もそうでしたから。必ず多分あると思うんです。すごいですよね。なのでこれが第一の体感ですよね。そうですよ、体感ね。大体の方が言います。でこの間買いに来た方がいたんですよ。はい、で、まあ体調良くなった運のあるけど何よりもお通じですって。はい、やっぱりね。やっぱりね。で言ってました。気持ちですよ。うん、なのでこの方はあのお通じ以外はそんなにまあ体調が悪かったわけでもなく、うんうんうん、でこれ飲み始めてからやっぱ朝ね、ゆかりさんがおっしゃってたように朝起きやすくなってるとかっていうのはあるんですけども、はいはい、だからあの1ヶ月1本のペースなんですよ。あ、そんなもんでいいの？そうそうそう、20ミリを、1ヶ月過ぎてるって言ってましたから、えこれ1ヶ月1本で OK ですかって言ったら、はい、もうね
もう便がすごいのよ、はいはい、私はこれ1本で1ヶ月は大丈夫ねって言ってたので、うんうん、あ、じゃあすごくいいことですよね。だから、うんうん、あの健康なんだけどもやっぱちょっとね、あの、うんうん、お通じがあまり良くないっていう方なんか、はい、まあ、別に体調はうんぬんはね、はい、っていうんだったら1本で全然いいと思う、ね、いいですよね。それで便秘薬飲むより全然いいじゃないですか、うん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 、ね、だしまた毎日元気に過ごせるってなると ね、やっぱりこれの方が良かったりするのかなっていうのがありますよね、うんうん、自然だしね。そうですね、うん、なので、まあ、ちょっと、ね、体験談を、はいはい、お願いします、はい、那覇市のですね、はい、これで T さんです、はいはい、疲れやすいとかですね、うんうん、お父様の、うん、多発性骨髄腫、あ、骨髄腫、あ、骨髄腫ですかね、骨髄腫、はい、うん、で息子さんが膝の痛みがあって、はい、家族みんなで使いたいということで、あ、はいはいはい、使ってもらってるんですけども、はい、で本人はやっぱり疲れにくくなった、はい、で痛いところに塗ったら痛みが引いてる、引くのですごく楽になったと毎日ですね、はいはい、でお父さんの病気も数値がすごく良くなって、お父さん自体も、はいはいはい、まあ、あのまた畑仕事もできるようになったっていうことで、はい、で息子さんの膝も良くなって、うんうん、運動ができなかったんですね。あ、はいはいはい、膝が痛くって、うんうんうん、で入部したのはいいんだけどもう入部したまま休部してるみたいな感じ。あれですか、部活ですか。 バスケットだそうですよ。あれは膝使うから、うんうんうん、なのでもうずっと休部してた状態なんですけど、これがね運動できるようになって再開して、よかったですね、うんうん、っていうのがありました。あ、はい、よかったですね。でこの方は富城市の、N さんですね、はいはい、であのこの方はあの不妊のね、治療をなさっていて、はいはい、まあ、あの体調がねやっぱり良くないとと、うん、いうことで、あの健康維持というかね、はい、増進で、健康増進でちょっと飲みたいわということで、はい、飲んでいるんですけども、はい、あの不妊の方はねまだね、うんうん、ちょっとまあ、ね、ちょっと時間かかるでしょうね、授かり物なので、はい、まだね、あれはないんですけども、ええ、体調がねものすごくやっぱり良くなったということで、うん、だるさ、朝の目覚めが良い感じ、うん、はい、ですごく体が軽いです、うん、はい、でこれからもやっぱり続けますということでですね、うん、はい、いただいてます、はいはい、でこの方は宜野湾市の、はい、この方も N さんですね、はいはい、であの N さんはストレスを感じやすく、お腹を壊しやすいので、あー、ノーストレス、お腹の調子を整えたいということで、はい、あー、はいはい、はい、で飲んでいただいてるんですけど、はい、でお酒を飲んでも酔わなくなりました。いいんですか、酔ってくれ。酔ってくれ。酔うために飲んでるじゃないですか。ね、酔わなくなりましたって。で、あの翌日でもね、やっぱり残らないので、残らないか、はい、うんうん、あの全然あのいいですよということで、お腹もねなんかね丈夫になってきてるそうです。あ、よかったですね、うんうん、本人が言ってました。あ、なのでいろんな方に勧めてますね。はい、言ってました。でこの方は沖縄市の、Y さんですね、はい、肩こり、疲れ、うん、肌のキメがやっぱり気になっているということで、はい、シュガーケースを飲まれてるんですが、はいはい、パソコンを普段使いますが、はい、ストレスを感じなくなった気がしますと、うんうん、ってことはちょっと疲れなくなったのかな。そうですね、目とかですね、うんうんうん、で肌のキメもね良くなってきているそうです。あ、うん、知り合いに言われる、うん、ああ、よかったですね、うん、って書いてますね。あ、はい、で、あの便秘に続いてですね、はい、あの頭痛がなくなったって方も多いんですよ。あ、鎮痛、あ、気づいたら自分鎮痛剤飲んでないなっていう方も結構いらっしゃるんですよね、うんうんうん、でこの方もあの那覇市の方なんですけど、はいはい、H さんですね。この方も頭痛がなくなったと、うん、はい、書いてますね、うん、でこの方も頭痛ですね。やっぱり皆さんやっぱりね、季節の、うんうん、まあ、季節の変わり目のことで、こういう雨の日とか、そうですね、はい、天気に左右されたりするんですかね、そういうのに大体あの、まあ、イブを飲んだりとか、あ、うん、お薬にやっぱり対応、お薬いつも持ってるって方多いですね、鎮痛剤ね、多いですよ女性の方ね、はい、イブを持ってるとかね、うんうんうん、でそれをだから持たなくても良くなったとかっていう、はい、報告結構来てますね。あれもう頭痛はきついんですよね、うんうんうん、もう何もできないから、はいはい、でこの方もですね、浦添市の S さんです。体がだるい、疲れやすい、とにかく元気になりたいということで、うん、シュガーケースを飲んでもらいました、はい、で体が元気になりました、はい、元気が出て明るくなりました、はい、あ、よかったですね、はい、うん、なので夕方になっても疲れにくいんですよっていうお話を、はい、していましたね、はいはい、どんどんいきますね、はい、
はい、この方は宜野湾市の、K さんですね、はいはい、とにかく体調不良体調不調体調不調って書いてますね。もう聞いたんだけどあーって感じしますね、うん、でお通じがかなり良くなってすっきりしてますね。ゆかりさんと一緒ね。一緒ですね、うん、ね、うん、であとはこの方は国神の方ですね、はいはい、王さんです、はい、飲んでみて疲れだるさ、あとは化粧品に混ぜて使っています、はい、締めが薄くなってきました、うん、だるさも取れてるそうです。あ、よかったです、うん、なのであの痛いところで塗って、はい、ね、あのまあ、飲みながら、うん、塗りながら、はい、あともう化粧水にも混ぜて使ったりとか、うん、はい、で私はちょっと油、頭の頭皮の油がちょっと気になるときは、はいはい、ちょっと散布して飲み込んでやるんですけど、はい、すっきりします。頭がね、なんか軽くなるような感じがするんですよ。あ、はいはい、はいはい、なので、いいですね、うんうん、やってみよう。そうですね、うん、それを話したら脇がも治りますかって聞かれたんですけど、治るんじゃない、治るんじゃないですか。だから匂い消えますよ。え、そう、あ、いやいや、そんなこと言ったらあれなんですけど、うん、あのやるんですよ私、時々スプレーのに入れて、はい、でちょっと汗かいたな、ちょっと脇ちょっとんーと思った時に、うんうん、ちょっとやるんですよ、はい、たらなんか匂いが消えたような感じがするんですよ。あ、これいいかも。それもさ、なのかな、うん、あ、でも三河さんもともとほらそういうのじゃないからいいんですけど、私ちょっと緊張すると左側の脇がとか言って自分で気になるぐらいですよね、うん、あのそういうちゃんとした人ってちゃんとわからないと自分でわからないっていうじゃないですか。いますね、はい、いらっしゃいますね、うんうん、ぜひね、なんかあの募集したいんですけど、なんか、あ、分かります、大変なことになりますよ。思わず隣こうスーって通った時にシュッてやりたくなりますね。スーパーとかでね、スーパーとかでね、うんうん、ありますよね、うんうん、あ、そっかそっか、うん、そういうやっぱりね、いいかもしれませんね、いいかもしれませんね、うん、あの加齢臭が消えたっていう報告は何件もあるんですよ、はいはい、お父さんが臭くなくなったっていうのは、で臭い臭いって言われなくなったとか、あ、よかった、そうそうそう、そういうのもあるんですけども、大変なんだよね、加齢臭はね、枕に、枕カバー、あーですね、首とか背中ですからね、分泌するところがね、素晴らしいですよ、はいはい、ぜひですね、シュガーケイソー、あの気になってる方は、はい、あの SIR さんのところに、あのすいません一言、はい、あの抜け毛が、うんうん、なくなったそうです、うんうんうん、抜け毛が、うん、あ、へえ、はい、これもハゲてたんですけど、はいはい、あ、え、そう、あ、じゃあ抜け毛が止まって、止まって、今度はじゃあ育毛に行くんじゃないかなと思うんですけどね。すごいですね、うん。ちょっと頑張ってるみたいですよ。はいはいはい。はい、あのぜひ写真をお願いします。はい、わかりました。はい、ということでですね、3曲目いきます。はい、はい、ジョーの I Wanna Know。
そろそろ CM 変えよ。 CM 私びっくりした。話してないの流れてると思って。なんで いいんじゃないですか。今度はあの美容のでいきましょう。美容ので、あ、美容、髪の毛抜けなくなるってよ。導きメッセージ、キセさんお願いします。はい、わかりました。はい、スカーレットドラゴンのキセです。今週は9月26日から10月2日、先ほども話しましたけど本当に来週はもう10月なんです ね。早いですよね。はい、では始めます。1月生まれ、自分がやりたいと思ったことはすぐに行動しなければ我慢できません。それが困難を招き寄せます。行動することは大切ですが、ちょっとつ盲信ではいけません。きっちりとした根拠があって動いてこそ良いことが起こります。今週は慎重に行動を。2月生まれ、自分の世界を持ちマイペースに物事を進めるあなたは人間関係にトラブルに巻き込まれそうです。どうせ私なんかという口癖を改善し協調性を保つといいでしょう。今週ですね。3月生まれ、人から求められると自己犠牲をいとみませんが自分のために時間を使う、気の進まない誘いを断るということをすると幸運へ向かう週です。自分と向き合うといいですね、うん、では4月生まれ、運に任せてただ待っているだけではいけません。思うがままに自信を持って進めば失敗してもすぐに取り戻せるので不安を吹き飛ばして行動しましょう。すべてにおいてです。仕事、人間関係、恋愛です。では5月生まれ、自らあれもこれもと求めてしまう上に人から頼まれたことを断れない性格が災いして多くの荷物を抱えてしまう週です。物事の優先順位をつけて 不要なものを処分していけば豊かな方向へ進んでいくはずです。6月生まれ、人生において思いがけない大躍進が待っています。準備が整う前に行動を起こすことが実力を発揮でき良い結果が出ます。7月生まれ、彼氏彼女とか両親友達とか喧嘩をしてしまいそうです。あなたの仕事柄うまく進んでいる時ほど言葉遣いが大きくきつくなったり態度が大きくなってしなったりしていないか自らの行動を見直しましょう。では8月生まれきちんと結果を出せるはずなのにこのところ自分の思った通りに動けなかったりなぜか成果が得られず悩み苦しみそうです。一度冷静になって周囲をよく見るようにしてポジティブな思考を取り戻しましょう。そうすれば運気上昇も期待できます。9月生まれ、今週は人が好きな上に寂しがりな面が出ます。そのため自分が我慢をしたり無駄なことをやり続けて諦められなかったということもあるかもしれません。諦めることも大切だと割り切れば楽に過ごせます。10月生まれ、今週は協調性や、愛想のない人と誤解を生んでしまう恐れがあります。気をつけてください。少しは周りを見る余裕を持ってください。11月生まれ、今週は人々から慕われて人脈も増えます。これまで大切にしてきた人とのつながりから新しいビジネスを展開させていくチャンスが訪れるかもしれません。では12月生まれ、今週は意識に人と接するのを避けるといいでしょう。しっかり、頑張れば評価後からついてくると信じることです。自分を理解してもらえるよう心がければ好転します。すべてのことです。今週は以上となっております。メッセージが入ってますね。はい、どうぞ。はい、AKB ファンさんからなんですけども、はい、5月生まれの俺、はい、あれもこれもするわ、不要なものばっかり集めてます集めてますか。はい、断捨離、断捨離ですね。断捨離、今週は必要な本当に必要ないなと思ったのは処分してください。そうするとやっぱり豊かな方向へ行きますので、
そうですね、AKB さんちょっとね、まあ、ちょっとね毎回ね見ても5月前だったので見てましたけど、うん、結構ね今年は断捨離の方があなたにとっていいと思います、うん、そうすると来年の5月ぐらいからは新たな展開が起こりますので、うん、今必要ないなと思ったものに関しては、うんうん、少し横に置いてください。そうすると変わってきますよ、うん、はい、断捨離してくださいね、はいはい、物の断捨離、うん、物の断捨離、そうですね、人との断捨離、人の断捨離もありますもんね、うん、例えば今はいいんですけど来年の5月、うん、誕生日いつか分かりませんけど、うんうん、その時にこの人とは10年後も付き合っていけるかどうかっていうのを確認しながらお付き合いするといいと思います。10年後、うん、10年後です。10年も付き合っていけるのか、それが来年来ると思いますので、うーん、お誕生日がちょっとよくわからないので、あ、そっかそっかね、うん、何日、はい、そう、5月前の方は5月何日っていうのが分かればもっとより詳しく分かるんですよね、はい、分かりますけど、はいはい、送ってくださいね、もしよろしければ、はいはいということです。お疲れ様でした。はい、ね、キセさんのこの、はい、なんていうんですかね、はい、ごめんなさい、フェアリー、うん、フェアリー、はい、うんうん、あ、また聞きましたよ。おお、やった、27日ですと、5月27日だそうです。すいません、できれば生年月日、上の方まで1900何年までバレる、ああ、そっかそっかそっか、じゃあこれまた来週、はい、来週、はい、今メッセージ入れてくださいね、そして来週持ってきますので、はい、はい、ね、フェアリー、フェアリーがですね、はい、はいはい、すごくいいらしいんです。ああ、そうですか、ありがとうございます。うんうん、なのでやっぱり、はい、なんだろう、うちのお店に来る方、まあシュガーケースを買いに来るんですけど、はいはい、こういうのにすごく興味があるんですね。で、はい、やっぱ並べてディスプレイされてるので、ええ、これは何ですかって聞くんですけど、はい、あ、これはですね、目に見えないですね、フォローですね、はい、除去したり、まあ空間の浄化をしたり、うん、っていうものなんですって。はい、こんなの探してました、うん、あ、ありがとうございます、ね、なんかそういうサイトでは見たことがあるんですって、ええ、だけど実際にほら買って高いから、あ、はい、買って効力なかったら嫌だなと思うから、うん、ええ、買えないんですっていつも、あ、そうですね、でこっちで 今買わないでいいですよってやってみてって言ったら、いや買いますって言って、うん、買っていくので、やっぱりなんか、ね、感じるのかなって皆さんやっぱり感じるんですよね。先週のケイ先生のお墨付きなので、うんうん、あ、そうですよね、うん、なんかね、やったね、鳥肌が立ってるっていう人もいます。なんかね、冷たい感じがするんですかね、はい、ゾワゾワゾワって、はい、でそれで取れるのかなんか分かるんですけど、そうです、ね、大体の方が、はあ、なんか鳥肌立ってる、そうそう、鳥肌立ってスッって抜けるんですよ。でもこれシュッてやったからってすぐ抜けないよって、そう、時間とともに綺麗に取れるらしいよっていう話をしたら、絶対買おうって言って何本か買って、この間はね、看護師さんがやっぱりこの勤務の時に変なのを見たりするから、ちょっとなんか多めに欲しいということで何本か買っていきましたけど、はい、ありがとうございます。お友達の分持ってって病室中に行こう、だからそういう人なんかにはすごいいいかもしれませんね。いいかもしれませんね。面白いですよ。スーッと上がっていくのが見えてきたりするので。あ、でもそれ見える人しかわからない。あとは感じやすい人はね。何をやってもダメだと思っても無理だと思った時にやるとわかります。うんうんうん、あ、そうでしょうね。うん、薬飲んでもダメ。あ、薬飲まないんですけど、うんうんうん、めったに飲まないんですけど、まあ、例えばケースを塗ってもダメとか、そういう時にシュッてやった時に、うんうん、しばらくしてあれってことがありますね。よく、なるほどですね。そうですか、ありがとうございます。うん、なので、ね、皆さん上手に使ってるみたいですね。あ、そうですよね、うん、まあ、これは病気とは関係なくね、うんうん、なんとなく体調の不良だなって時、うん、子供が、ね、泣き止まなくて、あ、っていうのもありましたよ。聞くんですね、はいはい、そういうのね、でやったら、あ、なるほど、落ち着いて眠った。そうそうそう、あとはみきちゃんがね体験したのよね。うんうん、あっちこっち塗って、ね、あ、そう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 、塗る箇所があって、うん、これ私がちょっと抱え物してる時にもう熱が出てすごかったんですね。その時に塗り方を教えてもらって、で姉が塗ったんですよ、うん、そしたら汗がボワーって出て引いたんです。と、うん、いうことでですね、はい、もう、はい、1時間あっという間、あっという間でしたね。エンディングが流れてまいりましたけども、そうで、 AKB さんじゃあ後で送ってくださいね。 AKB さん生年月日よろしくです、はい、ということでですね、今日は去年エンディングは
マイケル・ジャクソンの、はいはいはい、曲でお別れなんですけど、ヒール・ザ・ワールドですね。懐かしい ね, ねなんか最近マイケル生きてるってまたなんか出てたね、うん、でも葬式見たけどどうでもいいかでも生きててほしいね、はい、そう本当本当 ね, ね生きててほしいですけど、はい、ということでですね、はいはい、この番組のお相手はスカーレット・ドラゴンのキセとゆかりです、はい、と SIR のミキでお届けいたしました。それでは皆さんまた来週、はい、来週です、はい、ありがとうございます。